2018明治安田生命 J2 リーグ第42節、この時間はバンフォーレ甲府対横浜 FC の一戦、甲府のホーム山梨中銀スタジアムよりお届けいたします。大混戦の J2、 その主役の一つに名乗りを上げた横浜 FC がリーグ戦のホーム最終戦、勝って締めくくりたい甲府のホームに乗り込んでの一戦です。改めて並びなども確認しておきたいと思います。今日は中盤小倉とコンビを組むのが久保田、そして左サイド高野が脳震盪の伺い前節ありましたので清水が久々に入りました。そしてトップ下に森、さらに最前線には今日はジエゴという、ご覧の布陣です。一方の横浜 FC です。こちらは今日は最前線に伊庭が戻ってきました。代わって豊島は今日はメンバーからベンチからも外れているという状況です。チームトップスコアラーの伊庭が、こちらは4試合ぶりのスタメンという形になります。その下には絶好調のレアンドロ・ドミンゲスが控えます。横浜 FC はサイドにボールが出た時スイッチが入りますからね、はい、守備の甲府はうまくサイドに起点を作りたいところですよね。道口が行くチャンス、道口左足、シュートは枠を捉えられませんでしたが、いい推進力を見せました。得意なプレーですね、はい、道口の。あれは外で1対1も仕掛けれるんですけど、中にこうやって切り込んでミドルシュートも持っているので、はい、まあ、そういうプレーも見事ですね、今のは。センターサークルのレアンドロ・ドミンゲスがピッチに腰をついています。大丈夫ですかね。あ、ストレッチャーを佐藤は要求しました。前半の40分、横浜 FC に大きなアクシデントです。レアンドロ・ドミンゲスが怪我でプレー続行不可能。前半40分、ちょっと運んでサイドを変えます。裏へ長いボール来ました、ね、シュートだ、キーパーいいプレーでしたね、一連に収めてからのフィニッシュまで。最後尾控えていた永田、左足で左サイドに展開、セカンドボール拾います。来たかな、セヌマ、うん、セヌマのヘディング枠を捉えられませんでした。そうですね、イバがファーサイドに抜けてそのスペースをね、いいところにつけましたね、はい、田代のクロスから最後はセヌマ。イバに釣られてしまいますからね、マークは。動き出す清水ですが、ここで受けました。チャンス、小塚、清水、セカンド、小倉、打たずに今度は右サイドへ。ビチビチのクロス、中4枚、ヘリング、キーパー、前節に続いてファンセーブを見せました、南。今、いい攻撃でしたね、ゴールも二次攻撃から。はい、いいボールで清水が2列目から飛び込みましたね、両ワイドが絡んでの決定機を作りました甲府です。エデル・リマー慎重にキーパーまで、岡が切り返してもう一度、佐藤が取り返しました。佐藤、野村からダイレクト、イバへ、左に流れながらイバがキープ、中2枚、来たかー、おー、ナイスキーパー。斉藤がそのまま走り込んでゴール前、今からのクロス決定機でした。いいボールでしたね、巻いてくるボール、いいボール、流れた、シュートだー、先制横浜 FC。この後半、また斉藤ですね、最終節の甲府戦でもゴールを決めた斉藤光介、同じような形ですね。セットプレーからのセカンドボール、見事に右足で決め切りました斉藤。横浜 FC 先制、甲府戦に関しては持ってますね。そうですね、2試合とも同じような形で、この大事な試合でね、はい、決めるっていう、こういう若い選手が出てくるのは素晴らしいですよね、この MC も。そしてセカンドボール拾います、永田。その疲れてると思うんですけどね、あそこまで1人で持ってって、時間作りましたね、はい、サイドに流れていって永田、道口が来ます。
そしてここでタイムアップのホイッスル。横浜 FC 勝ってポイントを76に伸ばしました。この斉藤光介の前期甲府戦に続く決勝ゴール、1対0、虎の子の1点を守りまして勝ち点76、リーグ戦を最後4連勝で駆け抜けました横浜 FC。